回は船井総研が過去どのように採用戦略を変化させてきたのか、その歴史をご紹介します。2000年代はスーパースター採用、粗利1億円プレイヤーになる人材を求めていました。2012年からはチームリーダー候補採用、長く活躍してもらえるように次世代幹部候補の採用に力を入れました。2019年はソリューション開発に力を入れた時期で、プロ志向の人材にフォーカスし、2022年からは船井総研へのエンゲージメントが高く、早期に活躍できる方に来てほしいと考え、今の部門マッチング採用が始まりました。早期活躍に興味のある方は、ぜひ採用サイトをチェックしてください。